夕暮れの風が頬撫でる、いつもの店に行くのさ。仲のいい友達も少しはできて、そう捨てたものじゃないのさ。さしておきな出来事もなく、あの人はいつでも優しいよ。なのにどうしてか知らない、こんなに切なく。どうもありがとうございます。